野なるみの独立アメリカンライフ。この番組はアラサーのなるみとアラフィフのしのぶがアメリカの生活を独立に切っていく番組です。インスタグラムや YouTube でのコンテンツ配信、あとは独立コミュニティと称したオンラインサロンでは非公開エピソードとか、あと独占映像なんかも盛りだくさんです。ドクアメオンラインサロンはドクアメ .com、 インスタグラムはドクアメアンダースコアオフィシャル、そして YouTube はドクアメショートストーリーで探せますので、ぜひチェックアウトしてみてください。じゃあつぶやきからいきたいと思います。はい、はい、私のつぶやきはですね、またまたこのシーズンがやってきましたということで、うん、皆さんも11月になったら 何かっていうのは想像できるんじゃないかなとは思いますが、はい、ジャパンポッドキャストアワードがやってきましたということですね。来ましちゃったですね。来ましちゃったですよ。来ましちゃったねという形です、ね。なんかね、これ、うん、あれよね、1年に1回の成績表みたいな感じ、ちょっと怖いよね。そうですね。ポッドキャスターとしては確かにちょっと怖い回ではありますよね。でも、まあ、怖いと思えるのもまたプリビレッジかもしれないけどね。別にその土俵に立ってるってことじゃん、うん、幸せなことだと思います。立ってもいなかったら怖いとも思えないもんね、はい。で、うん、今年はですね、もう11月2日から投票が始まっていますので、リスナーズチョイスは、ね、皆さんの投票で入れていただける素晴らしいものなので、うん、いやというかリスナーズチョイスがAll matters じゃない？確かにその通りですね。って思います私、うん。でも今年何がちょっと違うなって思ったところがありまして、今年は多分いろんな批判があったと思うんですよ、うん、ポッドキャストアワードって。あ、そうなの、うん、多分ちょっとチラッと見たら、うん、いろんな意味でこう批判までは言わないですけど、やり方どうなん、うん、みたいな感じのクエスチョンマークがあって、うん、でなんかちょっと賞の取り方がね、うん、変わってきてて、一つはベストパーソナリティ賞っていう賞なんですけど、で、はい、まあ、大賞がありまして、ベストパーソナリティ賞があって、ベストエンタメ賞、ベストコメディ賞、ベストナレッジ賞、うん、ベストウェルビーイング賞というのが追加されて、うん、まあ、ベストメディアクリエイティブ賞、うん、でリスナーズチョイスっていう、なんか今までに、ね、ないような、多分去年はなかったのかな、うん、ものが増えております。前には多分スポリファイ賞みたいなのもあったはずなんですけど、スポリファイが選ぶ賞、うんうん、ね、はい、あったね、多分これかな、うん、スポリファイネクストクリエイター賞とかもあったんですけど、うん、もうほぼそれ、うん、なくなりまして、うんうん、実際に多分全部来たものを聞いてその中から選ぶみたいな、企業が選んだものとかっていうのはないみたい、うんですね、今年は、うん、だから このさ、ベストウェルビーイング賞、はいはい、これですね、これなんかとってもいただきたい賞私が勝手に とってもいただきたい賞かな。ちなみに2022年ポッドキャスタージャパンポッドキャスターアワードが選ぶ最も多様性と ポジティビティにあふれたポジティビティポッドキャストに贈与される部門賞ですと、うん、ライフスタイル、ソーシャル、カルチャー、フード、キッズなどと、うんうん、だって私たちのチャンネルがポジティビティに入らなかったらどこのチャンネルがポジティビティに入るんでしょう、ね、それぐらいな勢いですよ。そうですね、うん、でもここで一番、うん、皆さんに協力してほしいのは、まあ、リスナーズチョイス賞ですので、間違いない、はい、間違いない、うん、お時間許す方は投票していただけたらなと思います、うん、概要欄にね、一応リンク、そうそうそう、はい、つけておけますので、ぜひよろしくお願いできたらなと思います、はい、そうなんですよ、やっぱリスナーズチョイ、うん、リスナーズチョイス、はい、投票っていうのは完璧に、大統領選挙でも何の選挙でも皆さんの清き一票をってやつですよ ね、ポピュラーボートですね、うん、はい、一番重要です、あれは、うん、そう、あれは本当に一番重要で、私の中では、うん、はい、であれが例えばあれに全然入らないのに、うん、対象とかもらっても、うん、私ははぁって思うんですよね。確かに確かに、うん、だってそんなの空っぽな大統領みたいなもんじゃないですか。そうですね、ポピュラーなボートもないままっていう感じですよね。そう、うん、だからなんか唯一このポッドキャストアワードにものを言わせていただけるんであれば、うん、はいはい、リスナーの投票の比率、うん、だからその例えばエンゲージメントがありますよね、はいはい、何人の人が聞いているとか、うん、例えば1億人の人が聞いているのにもかかわらず、うん、
その聞いている人が全然リスナーの投票さえもしようとも思わないチャンネルなんて、はい、うん、What the F じゃないですか。確かに、うん、で そういうチャンネルを、まあ、審査員の方たちが選んだとしたら、うん、それって誰も映画館に見に行ってない映画を選ぶようなもんじゃないですか。あ、確かにね、このな、まあ、なんて審査員からの目線では良くても、民事的な投票意見は得てないということですよね。支持は得てないということですよね。確かに、そうそうそう、うん、そういうことだよね、うん、だって思わない？はい、だから映画って売り上げとか、うん、あの動員人数とかもあのオスカー賞とかエミー賞でかかってくるじゃん、うん、だから同じようにしてもらったらいいのになって思うんだよね。その審査員さんの人たち の、うん、あの審査と、うん、あと、まあ、皆さんから の、うん、あの投票数とか投票率とかね。そうですよね、うん、確かにその通りですよね、うん、昔からこの私自分であの登録するんですけど、この自分のアワードを見てくださいって自分でやるんですけど、でも正直皆さんが選んだもののトップ10をにこの賞を与えていただけた方がいいですよね、効率的にはね、うんうん、って私は思うんですけどね、うん、だってこれ何十社っていう何十ポッドキャスト番組っていうのがここに私みたいに登録して、それを何百ってこの人たちが聞かないといけない、うん、審査員の方がね聞きますみたいなこと書かれてるんですけど、うん、それよりかは、うん、もう皆さんが選んだ民事の中からトップ30ぐらいを聞いてしまった方が、うん、まあリーズナブルですよね、審査員にとっても時間的に、ね、って思うんですよね、うんうん、確かに。ちなみにこの古典、うん、古典ラジオさんはもう審査側に入っちゃったんだ。そうなんですよ、それを言いたくて古典ラジオの代表取締役 CEO の深井さんはもう審査員なんですよ、殿堂、うん、入りしたから。すごいね、うん、すごいね、すごい。というかあのこの方は CEO だったんだね。そうですね、だからそうい う、 もう会社を立ててしまったんでしょうね。だから私たちでいう株式会社、古典っていう、はい、あの株式会社ドカメみたいな、ドカメみたいな感じのもう垂れてしまったんでしょう、ね、面白い、うんうん、まあ、そういう意味ではね、そういう面白い、あの有名な、ね、方が審査員をやっておられて、うん、私は個人的に佐久間さんっていうテレビプロデューサーがいるのは嬉しい。へえ、うん、なんか有名な方なのね。 YouTube でよくあの芸人さんと対談してるんですけど、すごいあの、うん、あの B1 マネージャーみたいな感じですよね、うん、へえ、うんうん、一応ね、そういう感じで、あの今年もありますので、はい、ぜひ投票していただけたらなと思います、うん、ぜひぜひ皆さんの清き一票をよろしくお願いします。お願いします。まあね、これ本当存続にも関わってくるんでね、私たちのチャンネルポッドキャストの、はい、存続にも関わってきますので、皆さんの一票一票がどうぞどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それをあのお伝えしました。はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。私のつぶやきはですね、うん、またですね、またこの、すいません、いつも の、 あのチーターを見つける番組からのヒントを得てるんですけど、何回かお話しして、まあ、結構な方がね、うん、あれ面白いのでいつもあの言ってくださいなんていう熱いエールもいただきながら。あ、そんな、なんか人気番組なんですか。まあ、あの一部のおそらくね、あのこういうの好きな人多分中年一部のね、コアなドグアメリスナーさんがいらっしゃるんだ、うん、おそらく、うん、おそらくこういうの好きなのは、まあ、ちょっと中年に多いのかななんて思うんですけどまあでもね、うん、あのまあまあこう面白いと思うんですよ、たまに話す分には、うん、でいつも私話すつもりはないんですけど、うん、今日はレアなことに、うん、あの相手が女性だったんですね、はいはいはい、あの浮気をされているかもしれない方が女性だったんですよ、うん、で男性がコールインして、うん、女性が浮気をしているかどうかっていうのをファインドアウトしてくれと、はいはい、で私ほぼほぼあの通勤してる、まあ、木曜日だからほぼほぼ毎日聞くんですよね、うん、このラジオ、うん、で1年間毎日聞いてる中、うん、女性が対象になるのって本当5本の指に入るぐらいなんですよ、うん、あとは全部男性なの、はいはいはい、相手はだから、うん、女性がコールインして、うん、彼氏がとか旦那が浮気してると思うっていうのはもう 98%、はいはい、でまあその本当5本の指に入るか入らないからたまに女性が出てくるって感じ、うん、
で今回女性だったんですけど、はい、でね私も今年この女性の方が何人目かは分からないんですけど、うん、おそらく 3人とか4人とかそれぐらい、うん、でも一つ思ったんですけど、はい、私が聞いてる限り、うん、女性ってすぐ認めるんですよ、うん、なんかこうバースティットされますよね、はい、あの女性の場合男性は花をお花を12ワンダースの赤い、うん真っ赤なバラを誰にあげますかって言われて、はい、あのそのあげたい人の名前が、うん、その自分の本当の彼女か奥さんじゃないかってところで浮気しているってバラするんですけど、はい、あのそれが対女性の場合は、うん、ゲットアウェイであの1泊2日の旅行をあげるんですよ、うん、で1泊2日の旅行に誰と行きたいですかっていう時に、まあ、自分の彼氏か旦那さんの名前じゃなかったらそれは誰なんだって浮気してんのかってなるわけですよね、はいはいはい、で今回も普通にあの1泊2日のスパーワールドのなんかをあげますって言ったら、うん、あの旦那さんがチャールズさんかなんかでしたらあのジェームスと行くって言いやがったわけですよ、はいはい、この女性がねで、うん、そう女性が、うん、でチャールズが What the F ってなるだけじゃないですか、なりますね、はい、したら その彼女が OhI'm sorry, Charles. なんか全然こう、うん、そんなことないんだ。なんか男性って、うん、No. That's not what you think. No. あの、うん、We need to talk. Let's talk.、うん、Let's talk. Off the air, we need to talk. とか、あのいつも こんな、あの、あ、君が思ってることとは全然違うんだ。うん、あの説明させてくれとか、全然違うんだ。みたいな、こう、うん、こう一生懸命こう言い訳をするんですけど、はい、男性って、うん、ほとんどの場合が。うん、でかなり言い訳が厳しいシチュエーションでも、うん、それでも言い訳を諦めないんですよ、ですね、男性の方、うん、ほとんどの方が、うん、もうここまで来たらもうイエスと言えよとみんなが思う、うん、分かってるよみたいなね、うん、そうでもイエスと言わない、違うんだとなるわけですよ。でも今回の女性もそうなんですけど、すっごい早かったの、はいはい、あのもう、え、誰だジェームスはって言ったら、うん、Oh, I'm sorry、うん、I'm sorry We, It's not working out Me and you Me and you not working out って言って、で、なんでだって、うん、もっと早くになんで言ってくれないんだ、うん、みたいな、うん、でもちょっとタイミングが分からなくてみたいなね、うんうん、でもなんとなくその傾向として、うん、なんとなく女性は、あ、バレたなって思った時のこの潔さ、うん、ああそうなの、浮気したのごめんねみたいな、はいはいはい、この潔さは何なんだろうと思って、うん、で私ちょっとわからないけど、私が聞いた時も同じでした、うん、How could you do this to me って彼女は言ったんですよ、なんで私にそんなことができるの、うん、って言いましたけど、うん、まあ、だからその後にすぐ Let me tell youthe whole story って言って、なぜそうなったのかを私が話してあげるわと綺麗にちゃんと話したんですよ、女性が。ああ潔いなと思いましたけどね、うん、言う必要があったか分からなかったからって一言言ったんですけど、うん、やったことはちゃんと認めたんですよ、うん、なんかあんまりこう否定する人はいないですね、うん、女性のチーターは。なんかねそういう傾向があるように、私のこの、 あの KRB ヒューストンのこの聞き続けてもう私は10年超えてますからね。でもあれなんじゃないですか、やっぱ女性が浮気するときってもうほぼ熱量が冷めてるときって言うじゃないですか、この女性が違う人を好きになるときって、うん、こっちもう今の人とのもう、うんうん、心の関係がなくて、うんうん、で次の人との心、もう全然こうもうあのディスエンゲージしてる感じ、ね、そうなんですよね。でも男性ってただただなんか言うチャンスがなかっただけみたいな、うん、男性って結構火遊びみたいな感じで、なんか気の迷いでパッとやって できてしまうじゃないですか。だから、うんうんうん、ちゃんと好きだからまだあ未練もあるから、で、いやそうじゃないんだって言いたいのかもしれないですよね、うん、女性の浮気って結構心の浮気って言いますもんね。なんかあれだよね、だから上書きタイプとフォルダークリエーションタイプなんだろうね。そうですよね、うん、男性はたくさんフォルダーを作りたいから、このフォルダーもこのフォルダーもなくしたくないなるんだろうけど、女性はもう上書きしちゃってるから、ふふふ Who are you? みたいな感じなんだろうね。もう私のあの私のこのディスクからもうあなたはあのイレイズしちゃってありませんみたいな、確かに確かに、うん、アンドゥとかなあのありませんからみたいな感じだよね。そういう意味では結構怖いですね、女性が浮気した場合は。
なんかねすごい早かったんだよね、うん、なんかあまりにもあっさりしちゃってて、うん、反対になんかこの冷たいなって思うぐらい、うん、そうか。でもちょっとねかわいそうではあったのよ。その彼女もその彼がなんでそれを気づいたかっていうと、うん、あの旅行おとも女の子たちとあのガールズゲタウェイに女の子たちとの旅行に行くねって言って行ったのに、うん、その彼氏は、うん、あの共通の彼女の女の子の友達とインスタグラムでつながってるのよね、はいはい、でその共通の旅行に行っているであろう女友達のインスタグラムには、うん、彼女たちと彼女たちのボーイフレンドの写真が載ってるわけよ、はい、楽しく旅行に行ってるような、うん、でまあ、もちろんその実際のラジオに出てる彼女は映ってないんだけど、うん、でも彼的にはえガールズゲタウェイなのに、うん、なんでこの人たちの彼氏がいるんだろう、なんでだったら彼氏も来ていいんだったら、うん、なんで僕行ってないんだろうみたいな感じ。確かに、うんうん、そんなんでこ あのラジオ番組にあの投稿した彼だったんだけど、はいはい、でもね、まあまあまあそんなんでちょっとね私はね、うん、あのなんとなくなんで女性ってすぐこう、うん、潔く認めるみたいなところ本当にあんのかなと思って、うんうん、あのちょっとググってみたんだけど、はいはい、そういうことをなんかしっかり書いている比較しているアーティコはなかったんだけど、うん、この2022年の、うん、あのこの浮気上事情、はいはい、2022年の Infidelity Statistic、うん、2022、うん、っていうのがちょっとあって、はいはい、でそれがね Do men or women cheat more って書いてある、うん、だから男性と女性、うん、2022年でどっちが多く浮気したか、うんうん、これはどっちでしょうなるみちゃん、2022女性と男性、でもどっちがたくさん浮気したでしょう、うん、多分これ in アメリカね、うん、まあ男性のイメージの方が強いですけどね、はい、ディンディンディン当たっていますはい、うん、20% の、メリードメン、結婚している男性の 20% がチートしている、うんはいはい、それに比べ結婚している女性は 13% がチートしている、うん、なので女性が 7% 少ない、うんうん、で、もっと言うと 40%、うん、あの浮気か不倫をした、相棒、はいまあ、奥さんか旦那さんかが浮気不倫があった結婚している夫婦の 40% は確実に離婚に陥る、40% しか確実じゃないんですね、意外。 それ以外は、まあ、ワークアウトするんだろうね、うん、で60% の浮気をしてしまった奥さんは、うんかそのこれがね面白くて、浮気をしてしまった奥さんたちは、うん、その自分たちの今の旦那さん、うん、ないしは彼氏の方が浮気相手よりも魅力的だと。あ、だから今の、そうだ、要は今の旦那、うん、今の彼氏よりも魅力的でない人と浮気をしていると 60% の人が、うん、でこれが全く男性反対なの、男性は 89% の人が今の彼女ないしは奥さんよりも若いとか可愛いとか綺麗な人、まあそれはルックスだけよ、うん、内面とかは関係なくね、うん、ルックスだけ、もっとだからこう魅力、まあ外見だけ見てもっと魅力的な人に対して男性は浮気をしている、でも女性は今のパートナーよりも魅力的ではない人と浮気をしている、顔だけ、これが何を、いやいや、うん、less attractive だから書いてないんだけど、で男性はあの、うん、tends to cheat with more younger and more attractive than their current partner、うん、って書いてある、うん、だからこれが何をどう示すかわからないよ、ない、男性と女性の、でもそれがスタティスティックとしてあるらしい、興味深い、うん、なんでだろうね、うん、なんでだろうね、うん、まあなんでだろうかね、これあのね昔言ったほらあのあったじゃないですか、私がなんで男性はねお尻と胸が好きなんだろうって言って、うん、
でそれに対して誰かが言ってくれましたよね、うん、あのやっぱ生殖能力があるからだと、うん、あの常に自分の子供を残さなきゃいけないという、はいね、この先祖からつながっているこの子孫を残さなきゃいけないこの、うん、あの動物的な欲求、はいはいはい、あのこれがあるからやっぱりこう若い人の方が子供を産むじゃないですか、うん、だからこそあのバイオロジカル的に若いあの女性へとやっぱり男性は精子を植え付けようとするこれは動物的な根拠に基づくと。で私はそれを聞いた時に、うん、あのスティールねスティール、うん、What the hell? って思ったわけですよ。考えられないな。それなんか、うん、それなんかメイクセンスするようで、メイクセンスしない。全然メイクセンスしない。何 ?Are you saying women are just nothing after we pass 13 age? みたいな。そうですね、ちょっとね。うん、あのだね、プロダクティビティがなくなったら、もう私たちはウォーマンとしてのアトラクティビティはないんですかと。ね、かそう、そう、うん。エクスパイアで何ですか、うん、あとはな枯れていくのを待つだけですか私たちみたいな。うん何それと思って、うん、はい、まあまあね、そんなようなことがありましたってことで、はい、ちょっといいですか、あの女性で浮気をされた場合は、うん、女性は潔く Yes I did っていう、Yes, I did, っていう、はい、っていう傾向があるんでなかろうか、はい、しのさんのあのThesisですね。はい、それで論文書けますから、はい、そうですね、これ次の本にしようかな、うん、これ次の本で書こうかな、うん、てかこれ今さっきしろさんがあのポッドキャストアワーでウェルビーイング賞を取りたいって言ったのに全然いや何言ってるんですか、ポジティブじゃないですか、めちゃめちゃポジティブですよこれ。確かにライフスタイルではあるそうそう、だって浮気というものはね、うん、あのね避けて通れない、まあ、いろんなところで起きるから、確かにその通りだ、うん、交通事故と一緒ですよ、避けて通れませんよ、うん、ってことは、うん、ってことは、うん、いかように因数分解していくかが大事なわけですよ。あ、まあ、すごい、もう確かにシロさんの今の言葉でかなりポジティブに変わりました。さすがです、うん、でもね、うん、なるみちゃんの通り 40% の人は離婚に陥るけど、うん、でも反対に言うと 60% の人は浮気とか不倫とかあってもしっかり夫婦生活としてまた取り戻していくわけだから、うん、すごいですね。あのもうね、うん、怒るんですよこれは。隣の芝生は、うん、緑に見えるって、うん、なんだ青く見えるか、うん、緑じゃないか、うん、あって言うけど、うん、やっぱりほらこう They got it all みたいなカップルいるじゃないですか。いますね、うん、なんかもうオールねこう、うん、オールハッピーで何の問題もないんだろうななんて思うカップル、うん、でも意外にもしかしたら不倫とか浮気とかねドロドロしてるかもしれない、うん、でもかなりの割合で浮気と不倫はあると思うので、そうですね、なんかこう隠さないでこう問題としてこう取り上げていっていきたい感じだよね、うん、隠さないで、うんうん、確かにありがとうございました、うん、はい、では次のコーナーお願いします。次のコーナーですね、毒舌目に一話英会話レッスン Let's speak English with attitude で、はい、今日は、プチ整形がテーマなので、プチ整形をそのまんま訳すと、うん、あのペティットペティットペティ、プチ、プチがペティってじゃん。ペティット、はいはいはい。ペティット、うん、ペティットなんとかってわけわかんないことになったんだけど、うん、でもあの要はマイナープラスティックサージュリーとか、はいはい、マイナーコスメティックサージュリーって言うんですけど、うん、その中で二重、日本人が大好きな二重、うん、二重の日本人は二重の手術をよくするんですっていうのを英語でなんて言うでしょうっていう。まず二重っていうのを英語でなんて言うんでしょう、うん、なるみちゃん。なんて言うんだろう、はい、そのまんまですよ。ダブルアイレット。ダブルアイレットか。うん。で、一重は、ね、シングル。そう。ほんとそのまんま。シングルアイレットが一重、うんうん。なので、In Japan,、うん、ダブルアイレット surgery is popular. あとかね。はいはい、うん、とか many Japanese women get double eyelid surgery、はいはいはい、ね、うん、うん、はい、なので二重っていうのは double eyelid、 一重が single eyelid、うんうん、っていう風に言うらしいです。意外になんか二重ってなんだっけって、ね、なんかこの double line とか一緒に見たんですけど、
two line eyelid かなと思った。そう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 。うん、でも double eyelid っていうらしいです。はい。はい、ありがとうございました。はい、覚えておきましょう皆さん。はい、ありがとうございます。このコーナーはケンブリースポンサーです。ケンブリーはオンライン英会話のパイオニアで、いつでもどこでもネイティブの方とお話しできるサービスになっています。紹介コードの独舌 DOKUZETSU を入れていただくと初回の15分無料になりますので、ぜひ試してみてください。では今日のトピックに入りたいと思います。今日のトピックは先ほど面白さを言ったみたいにプチ整形についてなんですが、うん、なぜ私がそのプチ整形について話したいなと思ったかっていうと、はい、先日、まあ、日本のメイクアップアーティストにメイクをしてもらうっていうことをやってきたんですけど、うん、その時に彼女が一言、うん、私が結構ウォータープルーフのアイライナーを着てて、うん、つけてて、それに対して、あ、タトゥーですかって聞かれたんですよ。うんうんうん、で、え、タトゥーがあるんですか、アイライナーにっていう話になって、ま、眉毛はしてたんですよ。知らなかったの？知らなかったんですよ、私初めて聞いたんです。アートメイクって言うんだよ、アートメイクって。本当ですか？で、眉毛があるのはしてるんですよ、眉毛がこの、うん、なんていうんですか、眉毛のマイクロブレーディング、わかるよ、うん、眉毛をやるのは。で、それは知ってたんですけど、ライナーをタトゥーできるっていうのは初めて彼女に言われて聞いて、うん、で それを彼女もやったことがあるって言ってて、うん、でそしてどうだった、うん、痛かったですかって聞いたら、すごい痛かったと、うん、でもう目がもうバチクソ腫れたらしいんですよね。そりゃそうだろうね、うん、でもうわーって二重が腫れて、もう大変だったけどって何回2回かやらないと消えちゃうんだよねみたいな話になって、うんうん、あ、日本にはじゃあどんな整形というかプチ整形、まあ、それもプチ整形に入りますよね、目のやつがね、うん、はい、あるんだろうと思って調べてたのが原因だったんですけど、うん、意外に結構コモンなあれなんですね、あのアイライナーを入れる。あ、うんうん、あ、もうそれは結構前からあるよ。本当ですか？このアイライナーのタトゥーは前からあります。うんうん、眉毛もありました。篠さん。眉毛もありました。ありました。へえ、私最近だって出てきたのかなと思ってたんです。うん、全然違う、ね、うん、そんなことないよ。うん。うん、でそれでまあ調べてみたところ、まあ、美容整形に関して、ね、みんながどう思ってるのかっていう、なんか市場調査した、プライムタイムズの記事があったんですけど、うんうん、美容整形肯定派9割ということで増えたらしいですよ。2年前と比べて 1.4 倍増。その何、賛成派が増えたってこと？そうです、まさにその通りですね。で2019年は 65% だったのが2021年で 90% 女性が肯定するっていう。それはね、16歳から39歳の590名の女性に調査したところなんですけど、 90% がいいんじゃない、いいと思うって答えたと、うんうん、で、まあ、たった 10% があまりいいと思わないって答えたらしいんですよ。うん、で、整形したことを公開する人が増えていますと。一昔前だと美容整形イコール怖い、敷居が高い、親からもらった顔にメスを入れるなんて、他負のイメージが進行していたのに対して、近年ではもっと綺麗になりたい、コンプレックスを克服したい、自分を好きになりたい、そのために美容整形手術を行ったことを SNS 等で赤裸々に発信すると、その告白に対し、可愛い、頑張ったね、応援していると肯定的な意見や励まし、前向きな声が寄せられるなど、価値観的に変化しておりますと。で、まあ、この会社東京伊勢屋クリニックさんが女性にインタビューしたところ、ほぼ 90% がいいんじゃないって答えたということで、うんうん、でまあ、手軽な整形とかが増えてますよっていうこと でニーズが一番高いのはやはり目元、うん、で次に鼻で、3番目にフェイスラインということで、うん、調べてみました。プチ整形が何がプチ整形に入るのかっていうのは、プチ整形っていうのは身体への負担が少なく、美容室感覚で気軽に受けることができると。美しい美容整形の形です。新しい美容整形の形です、うん、で整形手術を検討するあなたに、誰もが抱えるバレたくない、切りたくない、休めないという悩みを全て解消してくれます。なるほど。結局コロナ禍でかなり増えたらしいんですよ、需要が、うん、コロナ禍になったことによって、多くの人がダウンタイムでも家に入れるじゃないですか、うんうん、だから会社に次の日行かなくていいっていうことで、結構コロナ禍でプチ整形やりたかったって人がやったっていうケースが多いらしいんですけど、うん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 、でそこでプチ整形がどんなものがあるのか、その金額についてしのさんと Q&A、うん、しのさんがいくらだと思うって言って、私がいくらですって答えるという感じでね、まあ、これはまあ一概に全てこの値段とは言えないですけど、大体これぐらいだということで、うんうん、まあ、1つ目、うん、
王道二重まぶた。うわ、はい、違うな写真が。違いますね。奥二重なんですかね彼女は。一重なのかこれは。で医療用の極細糸で上まぶたを止めて二重のラインを作るという方法と。でメスを使わないので身体の負担がなく術あ時間も15分から20分程度短時間で済むのが特徴ですと。で TCB が持つ痛みと腫れを極限まで抑えるための徹底したこだわりでごく短いダウンタイムで理想の二重まぶたを作ります。ちなみにしろさんこれいくらだと思いますか二重まぶた。30万ぐらい30万ぐらい。うん、わかりました。うん、しろさんのちなみに時代もありましたよね。この二重手術ありましたよ。あったと思うけどもそんなにすごいポピュラーだったか。どっちかというとこもなんかもう二重を作るなんかステッカーみたいなのがあった、うん、ああはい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 。もう今やってしまった方が早いということで、うん、値段いきます。うん、2万円。あ、29,800円。安い。 TCB 二重手術そんな安いんだ。で TCB 式ワンデイクイックアイだとまあ14万から39万8000円というちょっとまあ値段にはあの不利が出ますが、すごいね、1日でやりたくないって言えば3万円でできてしまう。安い、はい、これ安いわ。だってそれでずっとアイプチする時間がふざけるんですよ、うん、このやってる方はね。そう考えたら3万円でできてしまったら楽ですよね、うん、いや楽ですよ、うん、間違いない、うん、はい。で次まぶたの脂肪吸引。はい、はい、上まぶたに小さな穴を開け余分な脂肪を取り除いて目をすっきり。これはちょっと私 やりたい感じだわ。本当ですか。あんまりないじゃないですか、うん、まぶたの脂肪なんて。あるんですよ、あるんですよ。あ、それでなんか言ってましたよね。ノリが悪いでしたっけ。このライナーが描きにくいんでしたっけ。ライナーが描きにくいし、うん、あのやっぱりこうこうかかこうかこうかぶってる感覚があるんですよ。まぶたが上に乗っかってる、乗っかってる感覚があるんですよ、うん。でまあ、目の周りにはがんなんとか脂肪って読めないですね、これ漢字読めません。眼光脂肪、眼窟脂肪、まあ、なんとかつ脂肪があるわけですよ、眼のところに、うん、なんとかっちゅう脂肪があるわけですよ。まあ体全部には脂肪がありますからね。目の上にも脂肪があるわけですよ。そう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 、はい、この脂肪が大きすぎる、あ、多すぎるとまぶたが重く腫れぼったく見えてしまいますと。あの適量を手術で取り除くことでまぶたの重みを解消することができますと。よりすっきりした綺麗な二重ラインがかつ長持ちしますと。これをやる。うん、まぶたの脂肪吸引。はい、白さんいくらでしょう。いや、さっきのがだって3万でしょ。うんうんうん、じゃあこれ15,000円ぐらい。なんか意味のわからない通販番組みたいになってますね。うちら違うんですとか言ってね。さっきのがだって3万だよ。はいはい、これちょっと取るだけでしょ。だから15,000円ぐらいなんじゃないのかな。はい、うん、見てみます。うん、あ、料金55,000円。高い。55,000円から105,000、15万円、うん、はい、ぐらいですと。まあ、あの考えられるリスクとしては万が一脂肪を取り除いた切開部分から出血があった場合は、まあ、再度診察してくださいということで、ね、まあ、ちょっと入れるからですかね、メスを。うーん、一瞬肉を取るため。そっかそっか、脂肪を取るためにね、はい、さっきは紐で引っ張るって言ってた。そっかそっか、切らないもんね、さっきのはね、うん、そっか、これは5万円だということです。なるほど。次、綺麗な花は美人の条件。お花のプチ整形ということで、うんうん、プチなんていうんですかこれ。わかりません。なんとか注射、降りる花、降りる花の注射、降りる花の注射。あ、劉美術。劉美術、難しい。難しい言葉ですね。聞いたこともない私。劉美術、劉美注射、注射、はい、ヒアルロン酸を注入して、スッと鼻筋を通す方、あの、まあ、治療法。この写真の人さ、確かに鼻筋
通ってるけどやる前でも全然綺麗じゃん。通ってますね。本当ですね、うん、やる必要あったかぐらい綺麗ですね。思う、ね、まあ駐車一本で済みダウンタウンもほぼないので忙しくお休みが取れない方にもおすすめの治療ですと。憧れのモデルのようなスッと鼻筋の通った高い鼻を希望される方が多く、初めて美容整形がお鼻のヒアルロン酸というケースも珍しくはありませんと。ヒアルロン酸を注入するとこんな風に鼻ができるんだ、うん、鼻筋ができるんだ。でもちょっと膨らむんじゃないですか、ヒュッてポインティーになるのかな。へー、うん、へー。でもなんかあれですね、なんて言うんだろうな、あの日本人はやっぱ高い鼻が好きですけど、アメリカ人は全然違いますけどね。西洋人はどっちかというと、うん、あんま高い鼻とかわし鼻とか好きじゃないですけどね、うん、そうだね、うん、やっぱ憧れがあるんでしょうね、西洋のこの顔に対する。うん、うん、はい、いくらでしょう。これ注入するだけだからね、はい、簡単そうですね。ヒアルロン酸だ、糸二重が糸をするだけで2万円でしょ、うん、はい、でまぶたは切るから5万円ぐらいしたでしょでまぶたほど切らない、でも注射を入れなきゃいけないから4万円ぐらい、うんうん、おー素晴らしいゲスだ。金額は19,200円。全然合わない、全然合ってない、はい、花のヒアロン注射は19,200円から128,000円、場所によって違います。まぶたよりも安いんだね。安いですね。で、まあ、確かに本当にその通り注射するだけですからね、うん、簡単なの。でも さ、うん、さこのさ3つ目3つ全部そうだけどさ、うんうん、あのコストのレンジがすごい広いね。そうですね、2万円から15万円とかさ、うん、5万円からなんか40万円とかさ、うん、すごい広いね。やっぱいいところ有名なところでやると高いでしょうね、いろんな意味でね。そういうことなのかな、それともその人の形のその直し方で違ってくるんじゃないのかな。そのほら、それもあるんですね、あなたの鼻の形だったらもっともっと入れないといけないから、ヒアルロン酸をとかね。ちょっと怖いですねそういうのもね、うん、まあ、あのそれであのヒアリングみたいにするんでしょうね、コンソルテーションみたいなね、うん、するんだろうね。腫れなどは特にありません。注射した部位にごく稀に内出血が発生することがありますが、メイクで隠せる程度で済み、時間経過でしょ、あ、まあ、なくなるのでご安心ください。一番何もないです、ヒアルロン酸が。うーん、これダウンタイムがないという。なるほどなるほど、はい、今度は小鼻縮小リボツ法、糸を使って小鼻の歯、まあ、内部じゃないかな、糸を使って、小鼻の幅を狭くする治療です。笑った時に小鼻が広がってしまう悩みも、うん、この小鼻何ですか、縮小術で解消できます、うん、通常小鼻縮小術はメスで切開し、うんうん、まあ、縫い合わせることで行う方が、うん、まあ、ほとんどですが、TCP のプーチ整形であれば切開せずに自然に小鼻の広がりを抑えることが可能です。へえ、あんま変わらんすけど ね、 あんま変わってないかな、うん、でもこれ高そうですね。うん、だって結構大きく変えて、なんかね、変えなきゃいけない感じするよね、うん、8万円と見た、うん、なんで笑うかな、オークションみたいですねあ、これぐらいだなとか言って8万円と見た、私は8万円と見た、うん、あ、あでも多分18万7千円から66万円かかります、うんうん、鼻のこうキュッとな抑える方法は、うん、でも息しづらくならないんですかね、今までずっと鼻が自由に動いたのに。ねえ、そうだよね、うん、うん、あ、内出血が生まれるが1週間でかい、あの、まあ、鼻治りますよってこと、うん、まあ、傷も全然目立たなくなりますけど、あんまり変わった感じしないですけどね、うんうん、そうね、でもまあ全体でこう笑った時とかに分かるんだろうねきっと、うんうん、ちなみに糸による切らない小顔整形というフェイスリフト、おー、これ結構変わってない、うん、やりたいって言ってませんで、あ、違うか、やりたいです、はい、やりたいです、フェイスリフトは興味あるって言ってましたもんね、はい、はい、めちゃめちゃあります、うん、まあ、なんか TCB 式小顔美肌再生ということで、まあ、皮膚を引っ張って引き上げることでリフトアップする治療法ですと。まあ、糸を何て言うんですかこれ、
突起、突起のついた糸をこめかみ付近から、こめかみこっから、こっから挿入して皮膚を引っ張り上げる。そしてこれどこ、治療です。こっから糸通すけど、どこに止めるのよこの糸は。だからここに止めるんですよ、こめかみに。こめかみ、ここのものをこめかみに止めるんですよ、こうやって。え、こめかみから挿入でしょ。こめかみ付近から挿入して、だからあれなんじゃないですか、多分ここにあごらへんにくっつけて、ここを引っ張るんですよ、ここ、こめかみのところ。そういうこと。で、TCB の糸リフトは非常に自由度が高く、フェイスラインだけでなく、お顔のさまざまなたるみに作用します。あ、これやるわ、私。突起の刺激はコラーゲン再生を抑進させるため、うん、小顔と同時に美肌効果も持つことができると、まあ、人気の治療。あの、これ買いですわ。うん、でもまだ金額見てないじゃないですか。間違いない、買い、ドクアメで買ってた、買っていただきたい。何のためにですか。何それをやってみたんですか。シロさんが、うん、ドクアメの YouTube チャンネルでフェイスリフトしてみた、うん、私が皆さんのためにやってみたっていう。あ、うん、やってほしいわ。だったらお金出します。興味深いから。はい、じゃあいくらか、これちょっとやりたいわ。うん、これは高そうだな。でも25万ぐらい、25万ぐらい。翔さん前なんかテープ買ったって言ってませんでした。うん、買ってないの、買いたかったの。あ、買いたかったんだ。うん、25万円と見た翔さん、うん、いきます。金額はこちら、お、14万から253万円。あ、だから高いっつうの、上が上が200万って。私絶対200万円コースじゃん。だってもう40後半だもん。この写真の方すごい若いもん、まだ。まあ確かにね、30代入ったか入ってないかぐらいの女性ですからね。うんうん、まあ、糸リフトはその14万からはできるということはできるらしい。いや、私いくら出すかな、これ。うん、どれぐらい出します、もしあるって言ったら。いや、あのね、20万円でできるなら出そうかな。うん、それ以上は、まあ範囲内、うん、それ以上はもういいですなるかも。うん、まあ、美肌効果もあるかも。ステッカー貼っときます、うん、なるわ。うん、床をこめかみにね。ステッカーをね。うんうん、確かにステッカー多分20億枚ぐらい買えますから。そうだよね。ステッカー王になろうかな、私。ステッカーをネイルする女性になろうかな。うん、ああ、そうですね。そしたらチャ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 ってね、うん。需要が増えるかもしれない。うんうん、まあ、ちなみに1週間で腫れは引くそうなんで、うん、あの、意外にあっさりできてしまうという、ね、感じだそうです。で、顎のプチ整形。あ、これもいいね。うん、デザイン注射、顎。ヒアルロンを顎に注入するものですと。顎のヒアルロンさんってすごいんだね、ヒアルロンさんってね。ヒアルロンさん、何でも使えますね。うんうん、まあ、日本人は顎、音外が未発達な場合が多く、うん、顎のデザイン注射は印象を変える人気治療です。確かにね、私ね、あのハーフの子ってね、うん、あのすごい顎が特徴的なのよ、赤ちゃんの時。あの、まあ、大きくなってからいろいろね変わってきたりとかするんだけど、うんうんうん、あの、私も3人産んで3人とも顎がめちゃめちゃしっかりしてたの。でそれがこう、うん、同じように並んでる日本人の赤ちゃんたちと如実に違ったんだよね、顎ラインが。へ、だからやっぱ赤ちゃんなのに、多分やっぱあるんだろうね、うん、顎の形の、この西洋人の顎の形っていうのがね、うん、なんかね、最近、うんうん、最近ジェイコブ自分顎のラインがなんかないって言って、いやでもね、十分あると思うよ。まあジェイコブもほら他の人と比べたら少し薄いのかもしれないけど、うん、でもアジア人と比べたら十分ある方だと思うよ。ああ、やっぱそうなんですね、うん、やっぱこう未発達なんでしょうね。そうそうそう、なんかね、みんなでこれ話した覚えがある。このママちゃんサークルとかでみんなでこう、みんなハーフじゃん、要は黒人でもメキシコ人でも、うんうん、やっぱアジア人じゃない人の人たちとこうお子さん産んでる時、やっぱみんなでね、うん、確かに顎すごいよねって言ったら覚えてる。へえ、面白いですね、うん。あ、ちなみにいくらでしょう、うん、顎。これはヒアルロン、さっきのほらヒアルロンさんが安かったから、うん、腹ですよね、うん、19,800円ぐらいかな。はい、じゃあ8,900円から12万。安いですね、顎はね、うんうん、意外に隠せますよということでね、いろんな、まあ、アンチエイジング、シワをなくすとか、シワ取り、はい、シワ取り、ボトックスとかは3500円
からできちゃうんです。ボトックス、ボトックスってこのちょっちょって入れるやつだよね。はい、固めるやつですよね、筋肉を。でもあれさ、ボコボコになるんじゃないのかな。わかんない。なんかボトックスは筋肉が発達した、ね、しすぎたことによる眉間や目尻のシワを細かく小さくすることで若返りを実現します。筋肉が発達しすぎちゃったんだ。どこだろう、私の顔の筋肉発達しすぎてるところ。眉間かな、やっぱり。でもやっぱ眉間はやっぱなんじゃないですか、いろんな意味で皆さんが発達するところだから。正直、うん、いやこれはねノンストップよ、やっぱり。やっぱ、ね、一回やり始めたらどんどんみんなほら次に次にやりたくなるって言うじゃん。そうなんですよ、アディクティブ。なんか分かる気がするもんね、うん、本当に、うん、ちなみにね面白いのが、篠さんのが前に話していたデリケートゾーンの、ほらほらほらね、うん、だからみんな漂白するのよ。はいはい、色を色素を変えると。そうほら、40代50代、うん、の方に人気だそうですわ。いや私でもあれはちょっとね、あの、うん、アンリアリスティックだった、うん、どうですか。ああ、うん、見せてもらったんでしたっけ。そう見せてもらったの、そのわけわかんない写真。要は誰かの誰かの性器ですよね。おこういう、うん、見せてもらってましたけど、女性のってことですね。そう、50代だったかな、うん、もうなんか赤ちゃんみたいな色なの。ちょっとね、ちょっとやっぱね、うん、違和感があった。本当ですか。うん、まあ、デリケートゾーン、乳首の黒ずみなどが気になる40代から50代の方に人気のデリケートゾーンもあれ、まあ確かにね、うん、その辺はねやっぱ悲しくなっちゃうよね、はい、っていうのがまあ人気なんだそうです。こう今のところね、ランキングとしては。でもね、最近なんかこの脂肪吸引っていうのもすごい人気なんだなと思って、うんうん、面白いなと思いましたけどね。脂肪吸引は痛いらしいよ。本当ですか。怖いって聞いたけど、私だって脂肪吸引だって昔からあるからね。あ、そうですね、確かに、うんうん、あの私も本当エステに行くか、そのお金を一気に一部だけの体に使って脂肪吸引するかって悩んだ時期あったけど、はいはい、あの脂肪吸引は本当にあの後が痛いって聞いて、あのすごい チキンな私はダメですってなったんだけど。うん、怖いな、ね、でもやってる YouTuber さんは結構いっぱいいらっしゃいましたね、日本人の方で。うん、そうだよね、だどうしてもさ取れない部分ってあるわけよ、この体のさ、うん、このほらあの骨組みの状態でどうしても取れない部分って絶対あるんだよね、うん、みんなね、いくら運動しても、うん、そういうところはねちょちょっと掃除機 かけたいよね。掃除機をね。ちょこっとね、わかる、うん、このここだけちょっとこってこうね、シコってこう取ってほしいっていう。確かに。でもそう考えると、でもアメリカのセレブリティなんてもう何やってるかわからないぐらい何全部やってますからね、この世の美容整形というものを全て。だから、まあ、まあ男性もやってるしね今ね。そうですね、うん、本当にその通り、うん、そういう意味ではいろいろできてしまうっていうのが今の、うん、でもね私全然賛成だよこういうのは、うん、あの、うん、本当にこう皆さんのリスク許容範囲でだけど、そうですね、あまりにもこうトゥーマッチになっちゃうとちょっと怖いけど、うん、でも多分私自分の子供がちょっとプチ整形やろうと思うんだよねって言っても全然多分そんなことやるの、まあ心配になるからどこの病院に行くのとは聞くかもしれないけど、うん、ちゃんとしたところでやりなさいよみたいな、うん、でもなんか全然嫌っていう思いはないかもね、そんな、うん、あの五体満足な顔に産んでやったのにとかそういう思いはないね、うんうん、でまあ、それですごい悩む方もいらっしゃいますからね、コンプレックス で、うん、でそれで毎日アイプチして頑張ってあげてっていうのに、うん、前その顔で慣れてるんであれば整形してしまった方が早いですし、うん、人生もっと楽になる でしょうし、うん、本人が幸せになれば何でもいいですよね、正直その通りなんですよ、その通りなんですよ、ただただね正しいお医者さんを選びましょうってとこだけで、本当に、うん、本当にピンキリですからね。ほらほらタイとかに行ってみんなやるじゃん、安く、はいはいはい、まあ、ああいうのだけはちょっと怖いからやめてほしいわ。ここ すっごい安いらしいんだよね、うん、ちょっとね怖いですからね、うん、だってアメリカのボッチドっていうその整形手術のその2人のコスメティックサージェンが出てくる面白いドキュメントがあるんだけど、はいはい、まあ、必ず来る人5人に1人はそういう、うん、
タイとかメキシコとか行ってやってきちゃって失敗したのを直してくれっていう人なんだよね、うん、すごい失敗のされ方だもんだって怖いわ、うん、なんか見てるとなんかもう絶対やだわとか思う。そうですね、ちょっとお金払ってもいいところに行った方がいいですよね、自分にメスを入れるんですからね、うん、そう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 って思いました。はい、それが今日の、トピックでした。質問に移りたいと思います、はい、ちょっと関係性があるので面白い質問になるかと思うんですが、はい、しのぶさん、なるみさんはじめましてということで、私はオーストラリアのブリズベン、はいね、おーブリズベン、はいはいはい、でワーホリを始めて1年目、そして婚活中の30歳です。あら、ちょっとシティキャットは今でもありますかと聞いてください。何ですかそれは私にはわからないはいはい、うん、はい、スルスルしていこう、で、うん、はい、で先日オーストラリア人の方と出会いました。彼はすごく優しく思いやりがあり、私の意見を、うん、優先してくれて、かつ一緒にいるときはすごく楽しく話せて、あっという間に時間が過ぎてしまうぐらい素晴らしい彼です。あら、はい、出会ってしまったんですね。お互いのことをたくさん話し、うん、話して彼と付き合えたらなと思い、先日ついに一夜を泊まりにしました。お、はい、ですが彼のものが思っている以上にすごく小さく、びっくりしてしまいました。なるほど、が、ね、はい、うん、私の完全なる偏見だったのですが、西洋人の方は大きいイメージがあり、うん、私は今までの経験してきた西洋人の方もすごく大きかったので、全くそこに関して何も考えておりませんでした。うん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 、私は 最中びっくりしすぎてあわあわしてしまいもう頭はそのことでいっぱいそうだよね、そうだよね、うん、うん、もう、もう始まってらっしゃる、それとも始まってらっしゃらないみたいな感じだよね、うん、はいはい、うんだよね本当、うん、なんか最近ちょっと話変わっちゃいますけど、最近なんか千鳥と千鳥とかまいたちのアフターワンみたいななんか番組があって、でそれに出てきた女の子が、うん、なんかこうラブホに置き去りにされた話の中からなんか、その人の、まあ、一物が立たなくてみたいな話になってて、うんうん、でなんかまるで何だったかな、ホルモンをしゃぶってるような感じでしたとか言うんですよ、うん、ひどいひどいひどい表現だなと思ったんですよ最近でもなんか的確的確面白い、はい、っていう話をしてたんですよ、まあ、うんうん、まあ、もう話戻りますが、うんうん、で大きいイメージがあったんですけど、そのこといっぱいで、途中彼のシェアメイトが帰ってきてしまったことはもうあり、中断しました。おお、中断したのか、しかも中断されたみたい、うん、この後こんな良い彼なのだから物の大きさで決めるなんて、私は最低な女だという気持ちと、彼も私も結婚を考え、お互い考えている状況なので、もし結婚したら私は一生この大きさしか味わえないんだという気持ちで揺れ動いています今までで一番セキララですね、彼女のあれがね4年目にして一番のセキララ、確かに確かに、それは切実な悩み切実な悩みですよ、はいはいはい、これ、そうですね、うん、私は笑っちゃいけない、そうですね、うん、そう、本当に私はオープンリレーションシップと、真反対の性格で、うん、結婚後他の方と関係を結ぶことは考えられません。そして結婚となるとやはり相性は大事だよなとも思います。あ、膣トレをしたら少しは変わるかとか、自分の感度を上げる方法などを調べまくって頭を混乱しております、まあ、他にいい人はいるよなとは思いつつ、彼ほどの人柄や金銭面、体以外の相性がパーフェクトだと言っても、ここまで尊敬できる人がいるのかと思うほど迷いに迷っておりますということで、どうしたらどうしますかっていう、あなたなら、なるみちゃんならどうしますか。でも私あん、あんまり関係ないんですよね。うん、だからその人の性格でコンペラビリティ、結婚って結構長いプロセスじゃないですか。うん、結構長いというか、うん、ほぼ親よりか長く一緒に生活、いや普通はそういうもんだよね、はい、と考え、まあ、一生ものだと考えたら、私はどっちかというとその性格的なコンペラビリティを重視するタイプで、うんうん、なんかあ、なんていうか、そうどっちみち、うん、この体の部分っていうのは結局同じ人だったらどういう、どうやっても飽きるんじゃないのかなって、うん、なんかこう
面白みに欠けるのかなって思うので、うん、まあなまあ本当にあの、うん、運動会になってくるよね。そうなんですよ、うん、なんかこう、うん、まあ一つのアクティビティになってくるとしたら、だったら一緒にいて楽しかったりとか幸せを感じられる、うん、精神面でのサポートをしてくれる人を選ぶタイプだとは思います、うんうんうん、はい、どうですか、しのさん、一モス問題。あのね、うん、一物問題って言った今いや、でもそうですよね、要約したら一物、確かに一物問題だよね、うん、まあ、ちなみに一つ言っていいですか、一つ言っていいですか、一、うん、回出会った人が大きすぎる問題はあった、はいはい、覚えてます、うん、覚えてます、うん、その時はあ無理だとは思いました、うん、自分でね、うん、確かにいい人なんだろうと思いましたけど、うん、やっぱそこまであれだった、だそれとほとんど同じような感じよね、きっとね、そうですね、うん、無理だなと思いましたけどね、だそれと同じなのであれば、うんうん、私はタイミング合わなかったですけど、その人とは、そうだよね、うん、そうだよね、うん、そうだね、なんか私もさ本当にそのなるみちゃん派なわけよね、うん、あのなんだろう、 そのいかようにもクリエイティブになれるじゃん、別にね、そうなんですよ、その、うん、うん、あのいかようにも、うん、お二人で二人のその夜のあの生活の仕方を研究すればいいと思うのよ、うん、セクシャルカウンセリングとかさ、うん、いろんなやり方があるから、うん、そうですね、あの、うん、別に何て言うのかな、これじゃなきゃいけない、まあそのサイズマターかもしれないけど、うん、テクニックとかサイズとかみんないろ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 その皆さんの性癖っていうかその性のプリファレンスはあると思うんだけど、で、ね、でも確かになるみちゃん言った通り、私もどっちかっていうとそれは結構どっちかって言ったらその特にこれはロングランの話をするんだけど、うんうん、最初付き合ったばかりとか結婚したばかりってもちろん大好きだし盛り上がってるから、うん、まあものすごいセックスも楽しいわよね、うん、でもそのうちね、その慣れてくるっていうのと、うん、あと子供とかでき始めてくると、うん、あのものすごいこう行事になってくるんだよね、すごく、はい、とりあえず旦那さんの鬱憤を晴らしてあげるだけの付き合いみたいな、うん、で特にやっぱり母親で、まあもちろんそれは一部の人かもしれないけど、うん、あのまあ限りなく私は母親になってから性欲は思いっきり落ちたんですよね、っていうのも、うん、疲れちゃって毎日が、うん、本当に、で、ね、うん、でそういう気持ちにならないで、うん、まあなる人もいるよ、うん、でもこうそのうち誰であってもこうなんだろう、その性交渉をどこまで上手にできるっていうことよりかは、うん、こういかにこうお互いを思いやり合ってコミュニケーション取れるかっていう方が、うん、あの大切に思えてくるようになるんですよね。で、うん、変な話、うん、こうなんだいだななんて、ね、なんて言えばいいんだろうな、だからそれだけが今それが多分すごくスポットライトを浴びてるのは、うん、もしかしたらまだ交際が浅いからかもしれない、まあ確かに、うんうん、であのでももし結婚をこの人とずっと結婚してってこのサイズで私はずっといいのかなって思う時は、うん、うん、私だったらそれ以外のところがとても好きなんで尊敬できるんだったら、うん、そっちを選ぶ派でも、うん、こういう話をした時に、うん、あのまあ、こういういろんなこの 夜のセックスのお話をまあ女子会でするわよね、うん、でそうするとあのすごく経験豊かな、うん、あの女子ママが一人いるんですよ、はいはい、であのもう彼女はもうあなたセックスカウンセラーになったらどうって思うぐらい、うん、で、まあ、私とか他の人がでもそんなのさ、例えばね、あのセックスなんてセックスよりも、うん、やっぱりこう思いやりとかさ、お互いのリスペクトとかさ、なんかそういうのの方が大事よねみたいなこと言って、うん、そうよねとか話すじゃない、うん、そうすると必ず彼女が、うん、そういう意見を言う女子は、う
本当のセックスしたことないのって言うんですよ。で、そうなんだ、うん、では本当のセックスとは何ぞやったらなるわけですよ。うん、で、うん、そっから先のことはあまりにも詳しすぎてちょっとこのオンエアでは言えないんですけど、まあ、でも、うん、そうでも彼女の話を聞くと、うん、あ確かに私はそこまでの経験はしていない、うんうん、だから彼女みたいに本当の本当のこの、この性交渉の喜びみたいなのをがっちり分かっちゃうと、やっぱほら性もさ、寝るとか、うん、あの寝る食べるの第三大脳の欲求じゃないですか、性欲って。だから寝ることも我慢できないのもそうだし、うん、ご飯お腹が空いてあれ寝るのと排泄かな、なんかほら、うん、おトイレに行く行為とか、うん、そういうのって絶対我慢できないじゃない、うん、それと同じ欲求のレベルに 性欲も入ってるわけだから、うん、その例えば寝ることがすごく好きな人は難しいな、うん、要はその第三欲求に入ってるわけだから本当にその欲求がいかに素晴らしいことかって多分私は知らないからこそ、いいんじゃない別にそっちじゃなくてもメンタルでコミュニケーション取れてればそんなのリプレイサボーだよっていうのは私がその経験をしたことがないからだっていう彼女の意見も一理あると思うわけよ。確かにね、私がすごい寝るのが好きなんですけど、うん、寝るのをこれから3時間しか寝ないでねって、一生3時間だけで生きていってねって言われてるのと同じく、それをすごい喜びとして感じる人からしたら、うん、あの 50% の、ね、うん、幸せでこれから一生いってねって言われてるのと同じくっていうことなのか、うん、そうだから一概にこれは何とも言えないところ、うん、でも、うんうん、同じ価値、うん、同じ価値観の人なんだろうな、なんか私はこう、うん、あのやりようがあるように思います。そのサイズに関してはこう工夫のしようがあるというか、うんうんうん、まあ確かに、うん、分かんないですねそこら辺はね、うん、私もあんまり私、うん、精神的な部分をおしろさんが言うみたいにね重視してしまいますけど、うん、でも確かにそのおしろさんのお友達みたいな感じで、うん、この世とは思えない快感を味わった場合、例えばコケインみたいな快感を味わった場合、うん、それが欲しいっていうのはもう分からなくもない難しいですねそこら辺はね、うん、だから難しいね。でそれさ本当にさっき言ったみたいに関係が浅いからそこが少し如実に目立つんじゃないかっていうのは、うん、私もそれは多分その理由もあるのかなと思うんで、うん、もう少し一緒にいるべきかもしれないですね。うん、なんかいろいろとこう分かるのかも、工夫をしてみてもいいかもしれないよね。うん、うんうん、確かにその、うん、これはちょっとあのこのこのあの専門家の方にもちょっと意見を聞いたらいいと思うんですよね確かに、うんうんうん、どうしてですかっていう経験者がいたらね、うんうんうん、でもね確かにセックスがこうやっぱ離婚とかの原因になることは多々あるわけだから、うん、だからかんなんつうのすごくこう軽い問題ではないけどね。そうですね、難しい問題ではありますからね、うんうん、なので、まあ、あのもう少し一緒にいて、うん、それが乗り越えられる問題であれば一緒に乗り越えていければいいし、うん、やっぱそれが結局カムアップしてしまうんであれば、ねえ、うん、彼はそれを気づいてるのかな。いや、こう自分でしょう。でこう満足させてあげられてないっていうのは気づ、でもほらまだ一晩しか過ごしてないからね。まだ過ごされてもいないんじゃないですか。途中で、あ、そうか、過ごしてないね。そうだよね、はい、そうだよね、うん、まあそんな会話をするにもまだ浅いわね。もうちょっと浅いです、うん、ね、うん、もう少し一緒にいてって感じかな。そうですね、うん、私もそう思いますね。はい、うん、ということで、はい、ぜひ頑張っていただきたいなと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、皆さん、ポッドキャストアワード投票よろしくお願いします。はい、清き一票をよろしくお願いします。清き一票、皆さんの本当に清き一票が私たちの次の未来につながります。ポチだからね
ポチでいいからね。うん、よろしくお願いします。うん、で次にあの質問感想とかあれば、なるみしきgmail.com、なるみしき gmail.com によろしくお願いします。ポッドキャストのレビューもお待ちしておりますので、よろしくお願いします。終わります、はい。Thank you so much for listening. I hope you're having a wonderful day. Please follow us on the podcast, but we'll see you in our next podcast. Bye! Bye-bye!